日本海です。レナがブチ切れました。リピートやったな殺す。めちゃくちゃ綺麗だな。あ、いい音。あ、チンチン電車追いかける。高岡駅に向かってるよ。富山といえば白エビですね。今日は泥酔しよう。No. 泥酔うまっ。部屋にも温泉があります。湯加減どうですか社長。開けていい？え、ダメでしょ。はい、皆さんこんにちは。レナです。ダガです。エディティブログです。海です。海にやってきました。日本海です。そうだそうだ、日本海へ行こう。はい、富山県にやってきました。すごいね、雨晴らし海岸。雨晴らし海岸、うん、雨と晴れ、晴れの海岸。だから私、あ、晴れ女高場雨男の階段。そう、階段じゃなくて海岸ね。階段はやばいよ。ここちなみに海岸線沿いを電車が走る線路になってますね。意外とこれ電車で走るのがめっちゃいいかもしれない。絶対綺麗だと思うよ。落としたら殺すよ。あれ覚えてる？何ですか？何ですか？何ですか社長？和歌山県に坂が私を海に落とした。レナがブチ切れました。そう、落としたら殺す。レナがブチ切れた様子が気になる方は動画を見てください。ちょっとリンク載っけておきます。はい、今から触りに行くから落としたら殺す。日本ではそういうのを振りと言うんだよ。知ってた？いや、ダメだよ。あの、日本ではリピートやったら殺す。もう近づかないよ。もう俺を信用してないよ。しないよ。レナがブチ切れましたからね。あっちに散歩しよう。なんか砂浜ってよりは、あ、そうだね、あれ全部貝殻、うん、貝殻のカスがこう積み重なってできてるみたいな感じだね。すごめちゃくちゃ綺麗だな、本当に。伝わるかな？伝わるね、多分映像でも伝わる綺麗さだと思う。このもう一段上がね、展望デッキになってる。タカが階段を歩いてるのが珍しいよ。なんで？もっと上に行きたい。電車来た。ちょっと電車。どっちから来るんだろう。だいぶ可愛い。なんか短いね。この雰囲気いいな。行きましょう。はい、今から富山市に向かいます。そうだね、中心までひとっ飛びします。チンチン電車見つけた。そう、私たちはホテルに向かってるんだけど、タカがおう、チンチン電車追いかけるって言った。はい、可愛くない？色もいい。40年前とか50年前にタイムスリップした感じじゃん。高岡駅に向かってるよ。可愛すぎるでしょ。そう、色がいい。最高だな。高広は？だから戻らなきゃね。全然私たちの方向じゃないよ。はい。お、前見て。新しいモダンなチンチン電車も走ってる。これよくヨーロッパに走ってるやつじゃん。ああ、そうだね。ヨーロッパ行くとあの形のやつが街中走ってるよね。そうそう、ミュンヘンとかは。うん。あれ、ヨーロッパでなんて言うんだっけ、あれ。チンチン電車じゃなくて、トロッコ。トラム。ああ、トラム。そう、トラムが走ってんだよ、ヨーロッパね。はい、やってきました。これ。本日のお宿。一旦これ荷物置いてから、もうちょっとプラプラして、富山市中心をプラプラしようかなと思います。はい。なんか廊下で話しで歩くと、そうだね。これホテルの入り口で靴を脱ぐのかな。なんか斬新だよね。ここだよ。コンパクトタイプだね。全部閉まる前に。はい。はい、行きましょう。もうね、夕方6時半です。富山と言ったら皆さん。何でしょうか。僕は昨日知りました。レナが調べて昨日教えてもらった富山といえば白エビですね。そう、らしい。らしいです。らしいです。というわけで今からね、白エビの料理をね、食べに行きたいと思いますよ。はい、行きましょう。これ私が調べたところ。行きましょうか。居酒屋。もう正直うまいかまずいか分かんないけど。行っちゃいましょう。あ、来ました。週に一度のビールです。
ちゃんと美味しく飲んで。今日はね、筋トレしない日だから。タカが最近筋トレをし始めて健康な生活に変わったんで、全然私の話聞いてないけど今日は泥酔しよう。何泥酔？泥酔？よく俺が友達と飲みに行ってなるやつの泥酔。やばい、なくなっちゃった。怖っ。社長は怖いよ。白エビの天ぷら来た瞬間、ふわっていうこの何エビの香りがすごいよ。うわ、はい、ありがとうございます。うまっ。あ、なんかね、お菓子感覚で食べれるエビの生せんべいみたいな感じ。俺いいこと言ったね、今めっちゃ伝わったんじゃない？そんな感じの味ですよ。タカは自分を褒めるのが上手だから誰も褒めてくれないから自分の褒めるしかないよ。かわいそうに。ホテルに戻ってきました。来ました、この可愛らしいちっちゃい部屋です。あの大浴場が下にあるんだけど、そう、部屋にも温泉があります。え、今ね、ちょっとここで温泉溜めてます。グッと。湯加減どうですか、社長？何？開けていい？え、ダメでしょ。ハロー。どうですか、部屋風呂？めっちゃいい部屋風呂。ちょっと小さいけど。確かに。よかったね。で、暑さもちょうどいいから、ここでこう。おやすみ。じゃあ社長は部屋風呂、俺は大浴場の下に行ってくるよ。タカはこれに入らないよ。体が入らないよ。どう頑張っても。そういうことだよ。これは小さい人用のお風呂。この動画が楽しかったなら、いいねボタン押してください。ではまた次の動画で会いましょうね。バイバーイ。バイバーイ。